なんか美濃の土っぽい雰囲気もね、黒織部っていう感じで、もう初期の頃の常滑と並ぶ、常滑の方が古いけどもちろん金志功とかね、常滑の名工たちの急須って素晴らしい。で桑名にもやっぱいい急須はある。木箱、あ、そうか。はい。で何やったっけこれ。どうしよう、もうプチプチいらない。こんだけガンガンにやってあるよ。ああ、ほんならもうしょうがないと。うわ、いい箱やな。ちょっと傷ついちゃった。面取りしてあるよ。ああ、すごいね。贅沢やね。入り済み。なめし革。おお、すごいな。黒茶碗。何やって書いてある。黒茶碗はわかるけど。逆さでちょっと僕わからん。茶碗やね。うん、茶碗は、確かだね。どうでしょう。ああ、黒茶碗合ってる。なんやろうね、この123上のね3文字ね。なんやろう。黒織部とかちょっと僕も読めんわそれ。もうなんとなく分かってきたねこれで。ああ、そうやね。かわいいねでもちゃんとなんか美濃の土っぽい雰囲気もね、黒織部っていう感じで、この悠長に変化がないね。ベターンとしてね、黒い天目釉って感じで、ちょっと油滴みたいに結晶感も出てるし、でもこの金継ぎとか丁寧に、ちょっと線が太いけど、何て書いてあるやろね。そう、この最初土。織部黒じゃないよ。ほんと林構造の字はいい字を書く。いいわ。すごいね。でいつ買ったのか忘れちゃった。最近ではない？いや最近やろうけど。林構造ここにね、あそこにいっぱいある。前しっかり金華山焼きの動画で解説しました。豊蔵と同じ時代の岐阜の人で、もともとね原三家ゆかりの水金亭ゆかりのお家の方で、新聞記者で古美術商で陶芸家。なんかいろいろやっとる人やね。面白い。面白いね。岐阜にはそういう好き者がね昔から多いね。へえ。
で次がちょっとバラバラっと手に入れた煎茶碗です。その前これ高山この間行って、あ、そうやね。あれいつやったっけ？春、4月やね。春休みぐらい。うん、春休みが終わった後。それ前ね、すごいね、第一日曜日必ずガラクタ市やるんやね。あ、そうか。あそこら辺で。へえ、それってすごいね。陣屋の方からずっとあっちの東の方、骨董屋さんいっぱいあったやん。あったね。多分あそこら辺やと思うけど。いいね、なんか。でさっき話してたように、さっきというか前回の動画になるのか分からんけど、僕なんか骨董屋として値段つけてないのもあるしさ。なんでかっていうとね、昔からそうなんやけど、僕自分で値段つけれへん。ああ、そういうことか。骨董屋としてそれダメや。本当やね。でもこれも値段ついてなかった。でもしっかりした骨董屋さんばっかりやった。本当に素晴らしいと思う、高山の骨董屋さん。本当やね。渋草の古いやつがね、いいやつがいくつもあってね、この店は。で僕質問しても漢字風に話してくれてね、ちょっと僕に似たタイプでね、あ、分からんって、率直にね、素直に分からんのこと分からんって思ってあそこはいい。また行きたいね。まあ高山はね、近いしね。やっぱり僕ら一つ高山から一つやっぱり上岡まで行ったよね、じゃなくて庄川とか西側の方ね。でもしくはやっぱり同じく東のこの間どぶろく祭り、白川村、で今度はもうちょい東の穂高、新穂高ロープウェイ乗ってみたい。そうだね。新しくなったやつ、だから高山行ってそういう次ここ行きたい次ここ行きたいっていう楽しみがね、そうだね、その魅力が分かった。楽しみがあるっていうのが、多分外国人の方がね、また近いうち解禁になってたくさん訪れると思うけど、この間の前に僕高山行ったのがいつやろ、4、5年前かな、ね、白川村行ったら、日本人はね1割以下、ほとんどが6割以上が東洋人で2割ぐらいが西洋人、なんかインドネシア人とか、なんかそっちか、マレーシアとかそういう方々が多かった気がした。で言葉も様々だし、何言ってるか分からへんもんで、英語じゃないし中国語も多いし、そういうまるでマインクラフトの世界。国の人は雪の降っとる時期に日本に来たいやろうね。もちろん桜、紅葉の季節、そういうことやね、雪、桜、自分の国にはないものを見たい、ね、もしくは逆でオーストラリアだったら、季節逆やんね。これから増えると思うね。本当やね。ようやくコロナも落ち着いてきたしね。落ち着いて、やっぱり政府の対応として、どこまでチェックの、全くのノーチェックでね、入国してもらうのか分かんないですけど、まあこれから期待やね。はい。何ですかねこれは。八角形やね。あ、そうだね。
日本のものではないと思ほうう。清朝末期の、もう釉薬も粗悪な、非常に焼きムラのあるね釉薬でね。色絵の煎茶碗、この大きさがベストやね。前もお話ししてましたけど、一般的にこれだけど、はい、こっち次ね、最近バラッバラで手に入れた煎茶碗です。でこれが吉のサインのよくあるものですけど、伊万里か九谷かな。でこちらが正可年生なのでほぼ間違いなく九谷。二脚、なんで二脚だっていう。んでここら辺京都のこれ配線ですね。配線、杯洗う、ちゃちゃっと洗うやつね。でここら辺も手記として作られてる。これは受け皿で、これは九谷の内銀、内金の外銀で銀が参加してね。ほー。今九谷なんか今じゃないけどもうだいぶ落ちたけど、九谷なんか僕ら全然九谷なんかって言ったらあかんけど明治大正のねきらびやかなこの時代の九谷のことを言ってますけど、ちょっとやっぱ趣味が派手すぎるもんで、ケバケバほんとケバケバしいもんでね。でもすごくこういうブームっていうのはあるよね。あ、そうやね。でこれもまあ杯として受け皿があるのかな。すごいね。どうやってもこれ配線やもんね。これも配線やもんね。茶碗じゃない。そうだね。これが多分萬古焼き、萬古独特やね。やっぱ萬古、この大正、明治大正の萬古って萬古でもいろんな萬古があって、桑名四日市松坂、本当にね手泥の急須で、もう初期の頃の常滑と並ぶ、常滑の方が古いけどもちろん金志功とかね、常滑の名工たちの急須って素晴らしい。で桑名にもやっぱいい急須はある。とかっていうちょっと時代の下るの、ああいう横手とかは僕はあんま好きじゃないですけど、横手でもいいやつあるけど、だから南蛮でに近い肌の荒れた筋紋とか入ってるやつとかで、とにかく急須も煎茶と同じく大きさが決め手で、こんなちっちゃい急須、こんな最高。ざーっと開封しましたけど、で最近のこれでちょっとこれまた別にしようか。じゃあまた次回篠の茶碗です。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録お願いします。ありがとうございました。